こんにちは。ミュージックミニストリーの時間となりました。中野博です。6月も中頃になりましたけれども、いかがお過ごしでしょうか。6月といいますと、やはり雨の季節という連想がもうすぐにできるんじゃないかなと思うんですよね。まあ、この雨というのは道行く人々にとってはなかなか鬱陶しいように感じることがありますけれども、でもやはり恵みの雨です。私たちが気がつかないところで神様の恵みがさまざまな形で豊かに注がれている、まあ、そんなことを思いながら、今日はイエス様ご自身が教えてくださった祈りということについて、そして音楽の方も祈りに関する賛美歌と、そして主の祈りという曲をご紹介していきたいと思っています。賛美歌から300番御空の彼方にお聴きいただきました。今日はまず聖書を朗読したいと思います。新約聖書マタイの福音書の6章の9節から13節。だからこう祈りなさい。天にいます私たちの父よ、皆が崇められますように、御国が来ますように、御心が天で行われるように地でも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日も与えください。私たちの負い目を許しください。私たちも私たちに負い目のある人たちを許しました。私たちを試み合わせないで悪からお救いください。国と力と栄えは、とこしえにあなたのものだからです。アーメン。今から約2000年前、イエス・キリストが私たちと同じ人となってこの地上に来られたとき、共に歩んだ弟子たちは、イエス様がお祈りなさるのをよく見ていたように、聖書は記しているんですよね。祈りとはおそらく誰に教えてもらうこともなく、私たちの心からあふれ出るものではないだろうか。ですから聖書を手にしたことのある方もない方も、お祈りについては同じようになさるんじゃないかなと思うんですよね。でところが弟子たちはこのイエス・キリストが祈られるときに、まず本当に祈りを聞いてくださる方がいらっしゃる、漠然と何者かに対して祈り願い事をするのではなくて、確かに心を開いていつも耳を傾け最後まで聞き届けてくださる誠の神様がいらっしゃる。イエス様はそのことを本当に表していらっしゃった。弟子たちはそれを見ていたんですよね。ですから祈るごとにイエス様は
この父なる神との交わりを豊かに持たれて、励まされ元気になり、そしていつも輝いていかれたんじゃないだろうか。だから弟子たちが、イエス様、私たちにも祈りを教えてくださいというふうに、まあ、口々にイエス様に語ったようなんですよね。でそうしますと、イエス・キリストは、まあ、今日教会では主の祈りと言って、よく共に祈る祈りでもあるんですけれども、このマタイの福音書、先ほど読みいたしました6章の9節以降のこの言葉を一つの祈りの、まあ、どう言ったらいいんでしょうね、ベースといいますか、一つの根本的な在り方として教えてくださった、まあ、それがこの流れにあるわけです。イエス・キリストはまず、祈りとは私たちを作ってくださり、私たちを本当に愛していてくださる誠の神様ご自身に、まあ、通じるものなんだ、いや神ご自身がいつも私たちの思いに心を開いて耳を傾けて聞いていてくださるんですよと教えてくださったように思うんですよね。ですから、何か私たちの生活の中で起こってくる足らないことや、あるいは大変なこと、もう神にしかより頼むことができないって言いますか、人間の力ではどうしようもならないっていう時の切な的な祈りももちろん大事なんですけれども、神様はむしろ私たちに対して交わりを求めてくださり、私たちに対してご自身の考えていらっしゃることをまた明らかにしてくださり、その中で私たちの願いを聞いてくださると同時に、安心しなさい、私はあなたにとって最高の平安をもたらす御業を行っていくから、まあ、そのようにこう語っていてくださることが、まあ、イエス様のこの言葉を通して分かってくるように思うんですよね。ただ神様、神様、私の思いを聞いてくださいと、どうしても、まあ、現実には陥りやすい私たちなんですけれども、天にいます私たちの父よ、皆がお名前が崇められますように、まずこのようなことを通して神を覚えながら、神様の主権がこの地上に豊かにもたらされますように、イエス・キリストはまず祈るように言ってくださったんですよね。確かに神は天地万物の創造者です。しかしまたこの世に対して神様はいろんな意味で私たち人間に自由意志を与えくださり、また任せてくださっている面もあるんですよね。でもやっぱりこの地上においても神の御心が一つ一つ成就していくことが、私たちにとって最大の、まあ、幸いといいますか、願うところではないだろうか。イエス様は通っていらっしゃると思うんですよね。人の願いはその時その時にしかわからないことから、その時だけのことを祈ると思います。でも神様は永遠という時、また無限という広がりを持ってご自身のお考えを成していてくださる方なんですね。聖書の別の箇所には、神はすべてのことを愛働かせて益としてくださいますという言葉もあるんですけれども、この主の祈りを一つ一つ言葉を追いかけていく中で、ああそうなんだ、神様は確かにおられて私たちの思いに触れてくださって、そして私たちの必要を満たしてくださるんだ。イエス様が教えてくださったこの祈りを通して、私たちは神様に対する深い信頼へと導かれていくのではないだろうか、そんなふうに思うんですよね。決して私たちは孤独ではありません。神が私たちの思いにいつも思いを向けてくださるんです。天にいます私たちの父よ、皆が崇められますように、御国が来ますように、御心が天で行われるように地でも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの負い目を許しください。私たちも私たちに負い目のある人たちを許しました。私たちを試みに合わせないで悪からお救いください。国と力と栄えは常しえにあなたのものだからです。
アーメン。それでは主の祈り、私の編曲したバージョンですけれども演奏いたします。今日は賛美歌から300番御空の彼方に、そして聖書からイエス・キリストが私たちに教えてくださった主の祈りについて、心を向け、そして音楽主の祈りを演奏させていただきました。ミュージックミニストリー、ではまたお会いいたしましょう。